この動画には煽りとディスりが含まれます。ネタがわからない方はご視聴ご遠慮ください。柳貴弘選手、この度は FC 琉球での現役復帰おめでとうございます。いや、心配してましたよ。これから頑張ってください。応援してます。でよ、言うとよ、思ったのか、おい。お前のよ、あの騒動のせいで、どれだけの人間が失望して、どれだけの関係者が迷惑したと思ってんだ、おい。それによ、飲酒運転。確かにそれはよ、よくねえよ。まあ、お前は恋ではなかったと思うけど、飲酒運転、それもよくねえ。ただよ、それよりもよくねえのが、よくねえと思うのが、酒が残った状態で練習に向かうってことなんだよ。そういうよ、酒残った状態で練習していいプロサッカー選手になれんのか、いいプロサッカー選手としてのキャリアを送れんのかよ。い、あのよ、チェコのレジェンドパベル・ネドベダはよ、オフシーズンしか酒を口にしなかったらしいじゃねえか。オフシーズンって言ってもよ、パーティーの時にシャンパンをたしなむ程度で、普段は酒を口にしなかったらしいよ。あの偉大なバロンドーラーですら、そういう生活を送ってるのによ、一回の J リーガーであるお前が酒を飲んでいて、いいプロサッカー選手として、いいキャリアを送れると思ってんのかよ、おい。確かによ、柳、お前もよ、東京オリンピックを目指していたわけだ。世界が失われてモチベーションが下がっていたのかもしれないよ。だけどよ、だけどそのお前がいるプロサッカー選手っていう立場はよ、たくさんの人間がなりたくてもなれなかった場所、そしてたくさんの子供たちが憧れている場所、そう、子供たちの憧れ、そういうよ、みんなからなりたくてもなれなかった夢の職業にお前は今いるわけだよ。そのさ、夢の職業でいるプロサッカー選手、そこでよ、体制できるかできないか全てお前にかかっているわけだ。だったらよ、酒なんて飲むのはよ、短いプロ生活を終えてからでいいんじゃねえのか。つまりよ、柳、お前が現役生活を終えたらよ、沖縄の名物である泡盛をよ、お前が好きなだけ俺がおごってやるよ。つまりよ、何が言いたいのかというとよ、現役最後の日までお酒はトランキーロあっせんなよってことだよ。ではよ、もともと FC 東京で育ったエリート育ちのお前がよ、この後 J1 まで上がってこれるのかどうか、そして J3 での生活を耐えれるのかどうか、しっかり見させてもらうからよ。では、柳貴弘、また会う日まで。アスタロエゴ!アディオス!